我々が何者でどこから来たか、どうして次元をさまよっているのか。こうしてはおれん。今すぐ我が友のもとへ戻らねば。では、さらば。おい、待て待て、帰んのかよ。その前に決着をつけねばならぬ。幾千の世界、剣豪を名乗るのは一人でよし。お主が背負いし宿命の剣、いただこうか。さあ、バスターコードをよこせ。断る。
気で戦わせてもらう。影の支度は整った。強いすぎる切り替え。どっちはどうだ？やっ飛ばして引っぺがす。
下がっているぞ。こりゃそうだ。この世界の伝説の剣豪の名はお主に預けるとしよう。伝説の剣豪、いや俺にはまだ超えるべき相手がいる。宿敵が待っているというわけか。ならば源氏は渡せんの。まずはお主がその宿敵を倒すのが先だ。その後手加減なしでもう一勝負してやろう。高くつくぞ。我も方々の世界で友を待たせている。そろそろおいともするとしようか。帰り道忘れちゃった？まさか。我こそは時空の風来坊。渡り歩いた世界は数知れず、次元を超えることなどどうせもないわ。お手伝いしようか。いつかのコッパ。これまでに収集した空間データを呼び、磁場の乱れをパターン解析、時空の曲率、重力波を計測。これはまた面妙な。ギルガメッシュさん、ギルツを発見しました。あそこです。おお、はい、わかった。おお、助かったぞ、コッパ。ギルガメッシュさんに貴重なデータを取らせていただいたので、そのお礼です。これでお別れだ、つわものたちよ。運命が許せば、またどこかで相まみえることもあるだろう。それまで達者でな。まず、こんにちは、これぎり。待っていろよ、光の戦士。最後まで賑やかでしたね。ああ、変なやつだ。では、早速ですが、ギルガメッシュさんのおかげで異世界のデータを入手できました。さまざまな分野で活用できそうです。まずは、召喚マテリアを生成しました。剣心の斬撃がクラウドさんのピンチを賑やかに助けてくれるはずです。それとエンシェントマターの解析データをクラフトチップ化しました。これで源氏シリーズを復元できると思います。ぜひ確認してみてください。これ
これでエンシェントマターを巡る冒険はおしまいです。ですが世界に謎が尽きない限り探求の旅はまだまだ続きます。クラードさん、この先もよろしくお願いします。お前も変なやつだ。